それからね、実は霊のことがわからないと幸せになれないんです。でこれは信じるとか信じないとかそういう話は抜きです、私は信じてると思って話しますから、で守護霊さんがやってくれるってこと、守護霊さんがいるってことは守護霊という霊がいるんだよねで守護霊さんって立派な人なんだよ。で立派じゃない人はどこ行ってるんですかってことなんだよねで立派じゃない人が多いんだよ、問題はね。この地球というところは天国からも電波が来る、地獄からも来るの中間にあるので、ちょうどテレビ局で言うと、例えば、県境みたいなとこ行って、名古屋の放送も入るし大阪のも入るとかっていう場所があるじゃない。ああいうとこだと思ってればいいんだよね。で人間の気持ちって実はどこにでも向くのだから、天国に向いて、幸せだねとか美味しいねとかありがたいねとかって言ってると、あの野郎ね俺の試験ね見たくせに俺が見た時訴えやがってとかまあいろいろさ許せないことってあると思うんだよね小さいだけどそう思っただけで気持ちは下向くんだよ。で実はこの時間なんだよ、俺が言いたいのは時間でね、下向いたかと思うと上向くんだよまたね。そういえばあと何したら給料日だなとか何でもいいんだよ。なんかこう楽しくなること向いたり、こうのべつ上向いたり下向いたりしてるんだよ。で下向くと地獄からのエネルギーが来るんだよ。簡単に言うとチャンネルをガチャガチャって合わせて NHK に合わせてるのとね、じゃあ第6チャンネルってガチャガチャって、もうガチャガチャってのねえけど今さ昔はこう12チャンネルとな下まで向いてたんだよ。でガチャガチャ回してたんだよね。で今の人は分かんないだろうけど、要はチャンネルによって合わせるとそこの電波がいきなり来るんだよ。分かる？であの野郎気に入らないなとかそれを長く思っちゃうと電波が入ってきて、最初は電波なの、嫌な電波が来るんだよ。ところがそれを一定以上長い時間合わせておくと下の方から霊界に追っかってる浮遊霊とかその次に自爆霊とか上がってくるんだよ。でその次になってくると魔王っていうのが上がってくるんだよ。魔王でその次に大魔王っていうのが上がってくるんだよ。で上がってくるんだよ。そう悪霊、それが一つじゃないんだよ。だからついてる人っていっぱいつくんだよ。そうするとね、内向的な人間には死んじゃえって始めるんだよ。お前なんか生きててもしょうがないからってね。それでなんつうの、こう外に向く、なんつうのかな、攻撃的な人間あるんでしょ、それには殺せ殺せって始める。だから殺せって声が聞こえたっていう人いるだろ。であれ本当に聞こえたんだよ。よく知らない人はね、精神を調べるんだよ、捕まえてから。正常なんだよ。わかる？正常だから死刑なんだから、異常だったら許されちゃうんだよ。死刑になるってことは調べてこの人正常ですってことなんだよ。で脳も調べるんだよ。で脳にも異常がないし精神にも異常がないんだよ。だから死刑になるんだよ。で異常がない人が言ってることって何ですかってことな。それ知らない人はね、要するに無実になりの罪、要するに無罪になりたいから言ってるって言うんだよ。で無罪になりたいなら最初からやんなきゃいいんだよね。だって恨みないんだからね。で無罪になりたくて言ってんじゃないんだよ。ああいう人って死にたかったとかって話だから、嘘ついたってしょうがないんだよ。本当に聞こえるんだよ。本当に聞こえるの、耳元で聞こえるの。でそれって何ですかって言ったら魔王なんだよ。で魔王って大したやつじゃないんだよ。元は生きてたやつなんだから。最初から魔王なんじゃないんだからな。人間の出来の悪かったやつだから。
これがくっつくんだよ。恨みつらみで生きてたやつが集まる場所があるんだよ。そこを地獄と呼んでんだ。そこから這い上がってくる。ね。だけど自分の気持ちを天国の方に、天国言葉って幸せだねとかって当ててると、今度は守護霊さんが来てくれる、指導霊さんが来てくれる。で、天使が来てくれて、大天使が来るんだよ。で、何日間上に向けてられるかの修行なんだよ。ね。でよく私は小さい時親に捨てられてとか、もうだから不幸でとかって言う人もいるんだよ。親に捨てられようがない、生まれたらこっちのもんなんだよ。ね。何を思うかはこっちの問題なんだよ。ね。親に捨てられたってけど、親ってのは肉体的な親しかいないんだよ。わかる？魂は勝手に入ってくるんだよ。魂は不滅で死なないんだよ。死なないっていうことはどういうことですかっていうと、魂には先祖はいないんだよ。ずっとだもん。ずっとなんだから。で、魂の親っていうのは、神様の分け御霊もらって神様しかいないんだよ。だから神様、親はあんた捨てたか分かんないけど、神様は俺たちを捨てた覚えは一回もないんだよ。だから俺たちの前にしわてるんだよ。花は咲くんだよ。空気はあるんだよ。ね。だから差別は全然してないんだよ。ね。斉藤さんだけ空気薄いとか。そういうのはないんだよ。等しく同じ空気は吸えるんだよ。だから、これこそ神の恵みなんだよ。光がよくね。で、そのことを気がつくじゃない。ね。だから人間っていうのは、霊的な話だよ。霊的な話ですると、死んだ時、あんた社長になって偉いとか、神様言ってくんないの？関係ないの？楽しく生きたか？幸せに生きたか？それから人に親切にできたか？この2点だけなの。幸せに生きればいいの。だからこういうことで自信失ったんですとか、ああいうことで失ったんです。いちいち失っちゃいけない。それで、魂を下に向けちゃいけないんだよ。俺も学校でもう学校は行かない、0点は取る。でも先生なんか俺を傷つけようとしてどのぐらい努力したか。もう俺から自信を奪おうとしてね、すごい努力したんだよ。でも全部ダメだ。ね、下に向かないんだ俺の場合。ね、天国に合わせたら絶対、そうするとどんどんこの合わせる時間が長ければ長いほど来るものが大きいんだよ。いいね。で、エネルギーも大きいし、幸せの尺度も大きいんだよ。だから幸せ度っていうのは、郵便配達してようが何しようが、天国にさ、合わせてれば本当に幸せになっちゃうんだよ。で、これを下に向けちゃダメだよって、それを言いたいんだよ。ね。下に向ければ向けるほどすごいのが上がってくるよと。だから、変な例に取り憑かれて被害者みたく思ってるけど、あんたが下に向けてんだよ。第3チャンネルでお化け映画やってるったって合わせなきゃいいんだよ、それ。合わせたのあんたでしょって。ね。だからよく寝る前にね、変なこと考えちゃいけないよって。第3チャンネルに合わせて寝たら、寝てたって第3チャンネルが流れてるよね。だから寝る前だって、起きてる時はいろいろ考えるんだよ、人間ってのは。振り子ずれるからいいよ、こんななってるだけで。ね、大したことない人生を送ってんだよ、大体は。ところが寝る前に変なことを考えて寝ると、俺はもう、人の悪口かなんか言っちゃって寝ちゃってスッキリしたと思ってるけど、その地獄考えが夜中になって上がってからうなされたりとか、何度か気分悪い日だったけど、必ず寝る前に合わしたまま寝ちゃうんだよ。だからそれは危険だよっつってんだよ。ね、だから寝る前は、明日は人に親切にするぞとか、ね、いいことあると思って、おいでね、寝ると、いい状態に合わせたまんま寝ると、ずーっといい波動が来るんだよ。ね。だから、そのことを、だから自分は絶対この心の主心をね、天国からずらさないんだ。この気持ちなんだよ。ね。で、それだけで人は幸せになれるんで、だからうちが天国言葉を普及してるのも、だから今までバラバラにやってたんだよ。だけど今体系的にちゃんと話すと、エネルギーがなきゃ何もできないんだよ。
ね、エネルギーを持って何をするんですかって言ったら、このエネルギーを持って、どんな嫌なことが起きようが何しようが、嫌なことがうんと起きたら、前世で俺は悪いことしたんだと。ね、今因果が消えてく、ああよかったと言って何があっても、よかったの。ね。なんで転んじゃって嫌になっちゃうんじゃなくて、ね、俺はついてる人間だから、普通の人間なら骨折った上に頭ぶつけて血だらけになっちゃってんだけどとか、もう何でもいいから、ね、目的は心の針を下に入れないという訓練なの。で、これこそがまさに修行なの。わかる？で、明るく楽しくしてて、目の前に、俺だって今目の前にいる人のために一生懸命喋ってんだよ。ね、これが一つの親切しかないんだよ。この世の中で人が一番しなきゃなんないことは親切な。で、エネルギーが切れちゃうとできないんだよ。で、自分が地獄に向いてるようなやつの親切って危ないからね。そういうやつに親切みたいなやつ一緒に取り憑かれる可能性があるから、ダメだよって。だから、お墓見ようが、仏壇見ようが、夜の恐山行こうが、自分の心さえ上に向いてる、天国に向いてる、ありがたいねとか親切だねとか、そう、天国思いしてる人間にはつかないんだよ。わかる？人は犯罪を犯せば捕まるよって。ね？で、犯罪を犯してないのに、俺はなんでこんなにね、運がねえんだって言うけど、あんたは心の犯罪を犯してんだよ。わかる？ここへ出てくるとき幸せになるっつって出てきたの。ね？人に親切にするって出てきたの。天国からこっちへ生まれ変わるときに人に嫌がらせしてきますとか、そういうやつはいないんだよ。人に意地悪してきますとかって言って出してもらえないんだから。出してもらえないんだ。とんでもない話だよ。だから、俺たちはもともと、ね、人に親切にし楽しく生きるという修行なの。それをしに来てんだよ。わかる？ね、だから俺は悪いことしてないのにって言うけど、いつもね、人のこと妬んだりとか、不平不満言ったり心配事ばっかり言ったりしてるよね。心の針が下向いてんだよって。で、あんた気がついてないけど、後ろにいっぱい人がいるよって。ね。その青い顔した人どなたですかと。ね、やめなって、そういうの天国考えにしたらいなくなっちゃうんだよって。ね。わかる？ね。特に、一旦そういう悪い例つけちゃったような人って何回でもつけちゃう。なぜかとすぐつけちゃうんじゃないんだよ。自分がそのチャンネルに合わしちゃうの。私？わかるよね。だから合わしちゃダメだよって。エネルギーを下ろす。ね。で、パワーがついたら自分の気持ちを常に天国に合わしておくの。で、そのための天国言葉な。今まで天国言葉だけ教えてたから、なんでこれ言ってりゃいいんだかよくわかんなかったでしょ？ね。で、聞いてもわかんない人いっぱいいるの。だって霊の存在がいるとかいないとか言ってる人いるからね。うん。でもいるの。もう諦めているんだからしょうがない。いるんだからしょうがない。それはいなくなれありがたいけど、いるんだよ。見えないけど、風の菌だって結核菌だっていっぱい飛んでんだよ。目に見えるからいるとかいないとか言ってさ、そういうもんじゃないよ。ね。親が子供を思う気持ちだって見えないけどあるだろ？ね。人が誰かに恋した時に、ね、見えなくたってその気持ちってあるでしょ？だから見えないからないんじゃないんだよ。見えなくたってあるものいっぱいあるよ。それで、パワーを下ろす。人にあげる。それから霊のことね。針をしっかりね、天国の方に合わせる。それも時間、長さなんだよ。わかる？で、ほとんどの人は天国言葉言うんで、その時だけ言って、いつも振り子を振ってんだよ。しっかり上に上げてる。それを何日も持たせるか。うちの社長たちのすごいのは、本当にね、何年も合わせてられるの。俺もそうなの。ずーっと合わせてんの。その間何にもういろんなことがあったの。下に下げることができる。うん。で、俺なんか絶対できない。恐ろしくてできない。で、だって気分悪いもんな。いいこと一つもないんだよ。うん。で、俺は上に上げてるのが大好きだって言いたいのね。それが、俺の成功の秘訣だと思う。長く上げてるっていう。